らくご進行願います。停止信号のため電車が止まっております。しばらくの間お待ち合わせください。ただいま停止信号のため電車が止まっております。お客様方には大変ご迷惑をおかけいたしております。深くお詫び申し上げます。お客様方には大変ご迷惑をおかけいたしております。深くお詫び申し上げます。しばらくの間お待ち合わせください。しました。大変ご迷惑をおかけいたしました。深くお詫び申し上げます。停止信号のためただいま電車が止まっております。お
お客様方には大変ご迷惑をおかけいたします。深くお詫び申し上げます。ただいま停止信号のため電車が止まっております。お客様方には大変ご迷惑をおかけいたします。深くお詫び申し上げます。お待たせいたしました。お客様方には大変ご迷惑をおかけいたします。しばらく徐行運転をいたします。お客様方には大変ご迷惑をおかけいたします。深くお詫び申し上げます。深くお詫び申し上げます。堺東です。堺東の次は北野田に停まります。萩原天神までの各駅と途中 JR 阪和線、仙北高速線、地下鉄御堂筋線をご利用のお客様は1番線の電車にお乗り換えください。ご乗車ありがとうございました。堺東です。電車到着が遅れましたことを深くお詫び申し上げます。電車到着が遅れましたことを深くお詫び申し上げます。堺東に到着です。